皆さんこんにちは、クロマナです。今回はナイキとサカイとカウズがコラボをしたブレイザーローのチームレッドの紹介をします。よろしくお願いします。今回このスニーカーは11月26日にサカイザストアで当選し購入することができました。今回初めてサカイの公式サイトでの購入でした。いやー、サカイブレイザーローは履き口のスポンジが苦手だとか言ってた割にまた買っちゃいました。カウズそしてアージと言われたら買っちゃいます。ではね、先に靴の詳細を写していきたいと思います。今回このボックス珍しいですよね。サカイコラボといえばオレンジ色の引き出しのボックスなのですが、今回のボックスに関しては特別仕様となってます。包み紙にはカウズ・サカイコラボのロゴとブレイザーローの絵が描かれてます。アッパーはチームレッドのレザーをベースにオレンジ、ピンク、ブルー、イエローのスウェードやレザーを組み合わせた構成となっています。スーシュ、シューレース、アイスティー、ミッドソール、シュータン、様々なものが二重構造になったサカイコラボ特有のデザインに加え、カウズ特有のポップなカラーが組み合わさった一足となっています。履き口は切りっぱなしでスポンジが出たようなデザインとなっています。インソールにはトリプルコラボのロゴが入ってます。二重構造のデザインとなった終端には違うタグがついていて、上のタグはカウズのロゴも入ったデザインとなってます。シューレースは2本違う素材のものが組み合わさってます。ミッドソールにはカウズのバッテンのモチーフが刻印されています。付属品で白のオーバルシューレースが入ってました。まず今回のコラボ相手であるカウズはアメリカの現代美術家で、目がバッテンのコンパニオンというキャラクターで人気のアーティストです。もうね、短すぎるユニクロともコラボをしたりしてるのでご存知の方も多いと思います。カウズはアートの学校を出た後に、昼はディズニーの関連会社でセル画を描くという生活をしながら、夜は街に出てね、ストリートアートを施すということをしてたみたいで、ニューヨークのビルボード広告であったり公衆電話ボックスに施したストリートアートで有名になっていったみたいです。で、今回のこのスニーカーはカウズのアージという作品からインスパイアされてできたスニーカーです。アージはコンパニオンをモチーフに、コントラストの効いたカラーの手が群がっている様子が描かれた作品です。10枚1セットの作品なのですが、今回そのうち4カラーがこのスニーカーに落とし込まれました。アージってこの10枚1セットのうちの1枚いくらだと思いますか？140万円です。そんな作品のね、息がかかったものが1万7000円で買えるというね、本当にありがたいです。私はアージの中でもいいなと思ってた配色の中の一つ、ナンバー4のマルーンと同じ配色をゲットすることができました。絵画ではマルーンで、靴はチームレッドっていうカラーの名前がついてるんですけれど、このチームレッドと同じタイミングでネプチューンブルーというカラーも発売されてました。あと2色リードとパープルが発売予定で、ナイキの公式であるスニーカーズでは12月10日発売予定で、サカイの公式サイトでは3日の朝7時までの抽選受付となってます。1枚140万円のアートが落とし込まれてるスニーカーですからね、必見です。もうね、絵と一緒に置けたら最高なんですけどね、仕事頑張ります。あとせっかくなので7月に変えたアイアングレーとの比較も載せておきます。この2足の大きな違いといえば、カラーはもちろんなんですが、素材感、レザーかスウェードかメインの素材が違ってきます。素材は違いますが履き心地はそこまで変わらないので、本当にカラーの好みで選んでいただいていいんじゃないかなと思います。ちなみに冒頭でちょっと触れたんですが、このブレイザーローという方、
酒井コラボの中で私は一番苦手な方です。履き口が分厚めの切りっぱなしでスポンジがね結構見えてるんです。なので絶対に靴べらを使わないとこうやってねちょっと汚くなっちゃうのでちょっと苦手なスニーカーです。いや今回ブレイザーローとのコラボレーションで本当に良かったです。いやもしベイパーワッフルとのコラボレーションだったらもう絶対全色欲しくなったと思います。いやとは言ってもアージあと6色残ってるので今度はブレイザーローじゃない形で発売してくれたらいいなと思ってます。最後に着画ですと言いたいところなんですが今回はちょっとねアートとして置いておきたい気持ちが強いので勘弁してください。いやこのブレイザーローね外に1回履いて出ちゃうとめっちゃ汚れちゃうんですよね。いやこれ洗ってもこうなんでなかなかね汚れが落ちないんですよね。なのでこの靴はちょっとねしばらくは飾って楽しみたいと思います。もしね履くことがあればインスタグラムとかで着画を載せますのでそちらまたご覧ください。今回の動画はいかがだったでしょうか。もしちょっとでもいいなと思ったらグッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあねー。